隊長があのような勇猛さを示すなんて。おお、なかなかのもんだ。思えない動きだ。どんな訓練を積んできた。まあ、気にしていくっす。やるぞ。大丈夫、大丈夫。進めな。なんとか巨人の進行を食い止めたな。これで終わるとも思えんが。壁の穴にはかなり近づいたはずだ。未だに一匹も巨人と遭遇しない。おかしい。待て、コリー。嘘だろ。誰か、誰かいないか。コリー、下がれ。俺の家だ。こいつ、動けないのか。じゃあ、どうやってここまで来たんだ。妙だな。誰か死体を見たか。いえ、見てません。全員逃げたんだよ。きっと巨人を発見したのが早かったんだ。そうか、そうですよね。南藩はその後も捜索を続け、長時間にわたる捜ボールローゼにほど。出発は日の出の4時間前だ。我々がこう、あの、もしもしかしたら、どうしよう。
は？ところでコニー、お前の村はどうだった？壊滅した。そうか、そりゃ。でもみんなうまく自力じゃ動けねえ体で。コニー、まだ生き。
月明かりが出てきて気がついたら。なんでだよ、なんでまだ動いてんだ。日没からかなり時間が経ってるのに。どうなっているの。おい、あれを見ろ。敵、なんだこいつは。巨人っていうか、あれは獣じゃねえかなあ。あいつ、壁の方に。おい、待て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 、待ってくれ。ざけんじゃねえぞ。新兵は下がっているんだよ。けど君には戦ってもらおう。ここからは立体機動装置の出番だ。行った。まずは塔の周りの巨人から片付けようか。すまないが頼んだよ。くそ、ふざけやがって。やるしかねえってのか。討伐する。塔には無防備な新兵たちがいる。あそこだけは絶対に守りきらなければ。やるぞ。これじゃキリがない。ありがとう、おかげでなんとかなったよ。ここからは私も手を貸そう。そこに拠点を。塔の周りの巨人はだいたい片付いたね。さすが調査兵だ。他の兵士とはわけが違うってことか。これは後ろからまた巨人の群れが近づいてきています。くそ、休む暇もねえってのか。ここに拠点を作ります。苦戦してんのか。言ってやらないとな。そこに拠点を。すごい活躍ね。拠点を頼みます。ここに拠点を作ります。行くぞ。よし、倒してやる。Let's go!